僕はコモンドール。通った道や壁が知らぬ間に綺麗になる。大型ルンバ検査。通りすがりの人は僕を見て、何あれモックと言うけれど、僕は日本に2匹しかいない。れっきとしたヤーテラなんだ。お散歩に出かけて、体にいろんなものをつけて帰ってくると、飼い主さんがニヤニヤしてる。あの理由わかる人いる？昔は羊を守るのがお仕事。この分厚いコートは狼と戦うとき、牙が体まで入らないようにする。鎧のような役割をしてくれてたんだ。普段は優しく穏やかだけど、敵だと思った相手には、家族を守るために粗突猛進しちゃうよ。性格もケアも上級者向け。一筋縄では飼育できないからこそ、燃えるリーダーシップがある飼い主さんとは、信頼関係がしっかり生まれて、最高のパートナーになれると思うな。